ジャパニーズスターをご覧の皆さん、こんにちは。この動画では私神保陽平がおすすめの本を紹介していく、その名もとどめの一冊ということで、今日紹介するのはこちらです。糸山明子さんの北緯14度、サブタイトルがセネガルでの2ヶ月間ということで、ちょっとここでですね、私事なんですけども私神保陽平、今年2015年の12月にアフリカに旅行してきます一人旅行ってきます、はい。で、国はエチオピアなんで、僕が行くのはまあ、ちょっと関係はないんですけども、一応セネガル、まあ、同じアフリカということで、こっちは西アフリカで、僕が行くのは東の方なんです、まあ、全然距離的にはかなり遠くて、まあ、一応アフリカという国でね、まあ、ちょうどいいタイミングなんで紹介していきたいと思います。まあ、ジャンルとしては、旅行記になります。まあ、サブタイトルの通りですね、セネガルでの2ヶ月間、作者この糸山明子さんが、セネガルで過ごした2ヶ月間を綴った旅行記になります。で、実はね、ちょっと僕旅行記っていうのが実はそんなに、まあ、読んでこなかったというか、若干食わず嫌い的なところがあったんですよ。というのも、僕が尊敬しているレヴィ・ストロースさんという学者がいまして、文化人類学という学問の学者がいるんですけども、彼が書いてあるこの「悲しき熱帯」という本の中で、ね、旅行記をですね、全否定してるんですよ。真っ向から もう1行目の一言目から、私は旅や冒険家が嫌いだみたいな、めちゃめちゃ書いてて冒険家じゃない、この人は、研究者なんで、どちらかというと旅とかこう旅行っていうのは研究のために付随しているものっていう風な考え方をしてる。だから、その取るに足らないものとか、そういう日常でできた起きたところをこういちいち帰ってくのっていうのはちょっと恥ずかしいというかっていう意見の持ち主なんですね。で、僕も彼の大ファンなんで、割とそういう節があったんですよ。なので、こうちょっと旅行機とかそういう機構部に対してこう車に構えてるというか、こうまあそういうところあったんですが、やっと前振りが終わって、こちらですね、やっとこの本の紹介です。こちらの本、まさに、レヴィ・ストロースが嫌いそうな、どうでもいいことをめちゃめちゃ書きまくって、自分の好き放題書きまくるというような旅行記で、なんでこれが面白いかなと思ったのというと、まあ、やっぱりね、割と最初の方はですね、いきなりなんだセネガルにまだ入ってもない空港の段階でめちゃめちゃ愚痴を言ってて、なんかやっぱ面白くないなとか思ってたんですけども、こうだんだん読んでいくうちにですね、本当にもう誇張とか一切なしの、もうドストレートな書き方なんですよ。ね、ツイッターとかに近い、本当もう鍵、しかも鍵アカウントのツイッターとかに近い本当にもう本音だけをぶちまけていくような感じの書き口なんですね。この人はもともと小説家なんですけども、芥川賞とかも受賞しているすごい素晴らしい小説家が、そうなんですよ、もともと小説家なので、まあ書く仕事ということで、いろんな見たもの聞いたものをどんどんこう吸収して積極的に書いていきたいっていうのがあると思うんですけども、あえてそういうこのなんていうのかな、セネガルの面白さとかを伝えるとか、そういうスタンスじゃなくて、本当に旅を通じて感じたことだけをもう本当にこう主観で書いていってるっていう、結構男らしい、女性の方なんですけども、男らしいスタイルで、だんだんこう読んでいくうちに引き込まれて、僕はちょうどですね、アフリカに行くということもあって、まあ、なかなかそういったところも共感できるんですけども、まあ、全くそういう計画がなかったりとかいう人もアフリカの、まあ、ことをちょっと垣間見れるような面白さがあって、まあ、そういったところもね、すごく面白いんじゃないかと思います。はい、ということで、糸山明子さんの北緯14度ですねと、まあ、一応こちらレヴィ・ストロースの、悲しき熱帯とどめの一冊と言いつつね、まあ、2冊ちょっとタイトル詐欺にはなるんですが、難しい、すごい難しい本なんですけども、何回もでやっと最近理解できるようになったので、すごくおすすめですね、本当に、うん、
まあ、上下巻というか 1,2 巻あって、今日は、1巻だけ持ってきてるんですけど、まあ、こっちがメインじゃなくて、こっちですね、はい、旅行記ですね、はい、すごく面白いんで、ぜひ興味のある方は買って読んでみてください。それでは、とどめの一冊この辺で、また来週。14度って若干俺ドキッとしたけどね。ああそんなことない。そんなことはないです。そういった色は一切ない。色は一切ないですなんかだってさ、ああまあ確かにね。なんだろうな、38度は北海道ってなって、しかも何度って言われた時点でさ、でアフリカでしょ、うん、だからなんだろう、そのアフリカって、ああそういうところがあって、緯度経度でさ、バスバスってなんか踏まられた結果、そういうことじゃないです。いろいろ耐えないじゃない確かに14度ぐらいでね、ちょうどアラブ系のアラブ系とブラックアフリカ系が分かれるっていうところではありますけど、多分そういう意味ではないんじゃないかな。普通にセネガル、うん、今回14度を通ってるっていうことですね。